がバッタの形をしているというのは生命力に関係があったんですね。黒は怒りの色なんです。おお、究極のヒーロー南光太郎を演じるのは誰なのか、ヒロインは誰なのか、オーディションの応募者がね、なんと8100人もあったんですよ。その最終審査の模様をご覧ください。発表します。27番、倉田哲夫君。はい、もう1名参ります。68番堀内隆人君。はい、103番井上明美さん。117番田口あゆみさん。紹介させていただきます。本日19歳になりました私の息子の信彦です。光太郎です。おお、立派な若者に成長したね。このくらいの頃から知ってるんだよ君たちをね。おお、もう19歳になったのか。お誕生日おめでとう。あなたたちは選ばれし栄光の若者よ。しっかりね。あら、何も知らないの？あなたたちは明日の日食の時にね。困りますな、月影さん。息子たちをからかわれては。月影さん。私、酔っ払うと何を言ってんのか自分でも。ごめんなさい。何やら不思議なパーティーですね。高官や大学教授たちのあの異様な目つき。バッタの沈んだカクテルを平気で飲むなんて、二人の身の上に一体何が起きたんでしょう。そう、それを説明するには暗黒結社ゴルゴムのことについてお話ししなくてはいけないのです。以前に人類をいたぶってからもう5万年経ったのか。科学の発達は日進月歩だ。文化は花開き、物は溢れている。私たちは平和と繁栄の中にいる。しかし、はっきりとそう言えるのだろうか。人間同士の醜い争い、これはその結末だ。
人間同士が争い合っていて良いのだろうか。人類には今もっと巨大な魔の手が伸びている。またまた人類はおごり高ぶっておる。文明だの文化だの随分と発達させた。万物の霊長などとふんぞり返っています。少子千万、鉄槌を下すべし。人間どもはやがて滅びる。生き残るのは創世王に仕えし我らのみ。いつまでもおごり高ぶっているがいい人間ども、お前たちは今少しの命なのだ。いよいよ明日か。明日こそ我らが聖騎王ブラックサンとシャドームーンの誕生する日なのです。ゴルゴムは超生命体、創世王を頂点とする暗黒結社である。そしてこの皆既日食の日に、次の新しい創世王となるべきブラックサンとシャドームーンの改造手術が行われようとしている。南光太郎はブラックサンに、秋月信彦はシャドームーンに。創世王様、聖騎王の意志、キングストーンをお授けください。キングストーンが埋め込まれ、人間としての記憶が消去されれば、二人はゴルゴムの聖騎王である。しかしその時から二人は互いのキングストーンを求めて戦い合わなければならない。なぜなら相手を倒してキングストーンを奪った方がゴルゴムの新しい創世王として君臨できるからである。それがゴルゴムの掟なのである。残酷な掟ですね。まるで兄弟のように育った二人が互いの体に埋め込まれたキングストーンを奪い取るために戦わなければならないなんて。どうもゴルゴムは人類の進歩を阻もうとしているらしい。真の目的は一体何なんでしょうか。信彦の父総一郎もゴルゴムのメンバーなんでしょうか。でも総一郎が出てきたおかげで人間としての記憶が消されずに済んだわけですよね。光太郎に逃げられ、しかもゴルゴムにとっては敵になってしまったわけですから、ゴルゴムの怒りはすごいでしょうね。もうすんごいなんてもんじゃない。それにしても悔やまれる。二人のどちらが新しい創世王になるか戦わせてみたか。言うな。逃げ出した奴のことなど。ブラックさんはもはやゴルゴムの聖騎王ではありません。反逆者には死あるのみ。早く息の根を止め、奴の体内に埋め込んだキングストーンを奪回せねば。わかっておる。あー、びっくりした。コウモリ怪人ですね。怒り浸透に達したゴルゴムの大神官たちは次々と凶暴な怪人たちを送り出してくるんですよね。何しろゴルゴムの怪人は5万年前の人類と野獣を合体させたものですからね、はい、さてそれを迎え撃つ仮面ライダーブラックの必殺技とは。仮面ライダーブラックはビームガンやレーザーソードといった武器は使わないんですよね。そう、変身によって強化した肉体そのもので怪人と戦うんです。ライダーパンチ、ライダーパンチ、バズーカ砲並みの威力があってコンクリートの壁も一発でぶち抜くんです。へえ、すごい。ライダーキック、ライダーキックはね、熱い鉄板も蹴破ることができるんです。どんな怪人も歯が立たない、まさに必殺技ですね。バトルホッパー、バトルホッパーの緑色の車体は強化セラミックメガサイアロン製ですごく丈夫なんだ。時速も500キロとものすごい速いんだよ。仮面ライダーブラックと一体になって怪人